ありがとうございます。でやっぱりサドルは痛い、痛いらしい。私も持ってへんから。でもね、普通に座っとったやらやな、どこで打つの？いやいや、一回ガーンと浮いたいうことになる。いやいや、じゃあ打ちますよ。めっちゃサドルだったら打つけどや、普通にサドルやったらまあグーンとなるのかでしょう。そんな私もそうだけど、特別な形した、まあ、私らで言うたらグリッとなるのと一緒。ああ言うたら、そうそうそう、あのだから言うとったら、うわうわ11番グリッドとかなんか言うとったわよ。あのウォッシュが言ったので、ビデ、あ、ビデ、ビデ、あれはついてて絶対確認します。あ、どっちに当たるの、前か後ろか、だから間というかちょっと後ろ、あ、そうね、袋あたりで、俺女やったらここやって確認するから気持ちは分かんねえ、サドルと戦ったこれもちょっと変態やけどね、今のもね、ちょっと入ってる、ね、ちょっと入ってる、ね、いやいや、それはちょっと俺やっぱその確認作業、確認やから、自分が生きてる作業やからね、それは。でも今でこそほんまに普通に使えるようになったけど、うん、初めてウォシュレットで使った時に、うん、ふってなれんかった。いやいや、 なりますよ。なる、もう声に出そうになるから、うん、いや今でもたまにないっすか、あのな、やたら水圧きついとか、あ、ちょっと熱いみたいな、熱いのもあるわな。最初だって家もちろんウォシュレットついてるけど、うん、最初使えへんかと。あ、使えへんかった。使えへんかった、私が。ほんで初めて使ったから、子供産んで病院で使ってるのが痛いからさ、産んだ後って痛いやん。はいはいはい、せやから使ったけど、な、軽くちょっと、その時また一番強烈なやつだったら、アオーとか言ってたよ。いや、今日、今日、今日水圧とか、アオーって。その時初めて使ってあ、こんなんなんかって思う。いや、でもあれね、僕浸透してるから嬉しいの。僕タフやから、あの肛門タフネスやから。でもな、あれだけど、あんまりきついのやりすぎたら、そのタフネスな肛門もちょっと緩んでくるらしいで。あ、そう、やりすぎたらダメだから、ね、だから、あの、なんていうの、自然のままとか、ね、タフネスな肛門って肛門、いや、すごいですよ。もうターザンみたいですよ。いや、だから公衆トイレこれ、ターザンが肛門強いうのは聞いたことない。いや、強そうでしょ、多分。いや、体全体強いわ、あんな。いや、で、あ、これだけ弱かったら嫌でしょ。確かにな。いや、なんかワイルドやと思う。中国の憲法でここだけこう鍛えてるよ。どんな戦い方するんだよ。どんな、あれ、ここ鍛えてる、何やねん。筋的な時に大丈夫だよ。何かですかね。で、あれはね、嬉しいんですよ。だから今ね、エイト式しない人とかでもそれに慣れきってるから、まあ、でも、あの、公衆トイレとかね、外で、大したいとかいう時でも、何回か見たことあるの。ちょっとした大人がね、あー、ウォシュレットついてちょっと我慢しようとか、まあ、和式はやめとこうとか。あ、まあ和式は多分嫌いそうやな、ね、あるから、うんこできる率高いっすもん。あ、だから俺の年代前、多分40代以上の人ってまだ和式でも出てない。いやいや、ぐらいの人でもたまに言って。でも私そこやったら和式の方が好きやわ。洋式やったら誰座ってるか分かれへん。あ、なるほど。あ、女子やったら特にな。 あの女の子でおった、あの、それ気色悪いから、あの競馬の天才武豊みたいな、ちょっとケツ浮かして、ケツ浮かしてな。いや、別に武豊じゃよかったもええから、競馬の機種だけでもええから、ちょっと締め武豊か。いや、天才、いや、やっぱり違うらしいですよ。だから、なんか吹くやつあるやん、はい、あ、あれやったら、よかった、うん、あ、まあ、絶対やる、絶対やる。あ、そうなんや。だって、そんなん、その、まあ、確かにさせて誰が座ったのかな、分からんかな。いや、俺やっぱそれは、どっちかったら、あれかな、自分のスペースにしたら思って、うんうんうん、あの、まず自分のこのじゃあれと、ショーの方はどう、うん、もうショーのするときに、うん、ああいう洋式のトイレしかないときやったら、開けて立ってやる、うん、いやいや、俺は、あの、立ってやります。あ、立ってやるね、はい、俺も、もう洋式便利だったら、もう座ってやるし、もう飛ぶのも嫌やから。あ、飛び散るのも嫌やから。そうそう、俺はやっぱり、もう男ザマンやから。ザマン、もうそんな、もうあれですよ。だから俺は大阪市営地下鉄の、あのトイレ、デザインはね、なんかショーもうてすごいいらっしゃるけど、なんかチャチンですよ。あ、なるほど。え、ショーの方が、あの、まあ同じく、あの、うん、隣のチンコ見えるんですよ。ああ、なるほど。あ、ここがあんまりないことね。そうそうそう、ここがね、あれなんか嫌なんですよ。それ嫌やな。嫌でしょ。大概今の一歩前でって、そうそうそう、書いてあるぐらいグッと出てるのにな、うん、ああ、そうなんや。それと、あのおっさんでおったな、あの普通サラリーマンのおっさんがね、あの、ここだけでしょ、普通ショーやったら、ずらしてね、膝まで、ズボンパンツ膝までずらして、ケツ丸出してたりしてもしてもそれって、子供の時の癖か。そうそう、
かもしれない。そこまで下ろさなあかん癖や。子供の時やったら脱がして刺すやん。も俺もあれやん、だから言うたらもう途中からトランクスが前開きじゃない、トランクス履き出したから、うん、もうここまで今言うたらここまで下げてやってたから、うん、下げたもじゃなくてからもう座って小になったんや。あでもな、うん、たまに座ってやってるやんか。座ってやった時にその便座と便座とその便器との間にちょっとだけ隙間が空いてるやつあるやん、うん、あれ当たった時に油断しとったらな、まあでまあまあでっかいからこう押さえながら下向けてやってんだけど、うん、たまに空いたから漏れてる時があるんで、でポッて立ってズマが冷たくなって、あもうもう前だから出とるわ。なんかオリックスの外人みたいな。漏れやろ漏れやろ漏れやろ。その時またティッシュ出してパンパン叩くな、ズボン叩いとるのかこうやって。なんでこんな隙間から出とんのでしょ。でトラちゃんはタッチション早い。なんでやろ、タッチション出えへんわ。田舎のおばあちゃんが移り座ってすんまよ。またが座るからな。